はい、こんにちは。MD ジャックです。最近、軽く気持ち悪い状態が続いています。皆さんこんにちは、アイです。ジャックさん、ちゃんと薬とか飲んでますか？飲んでるよ。年末だし、疲れかな。よく寝て直しましょう。そうするわ。さて今回は、久々の TWS で、サウンドピーツ、カプセル3プロのレビューです。3ってことは、1や2があるんですかね？トゥルーカプセル2っていうのがあるから、担当の方にお伺いしてみたんだけど、後継モデルっていうわけじゃないらしく、新しいシリーズの始まりという認識の方がいいです。ということだったよ。そうなんですね。では早速見ていきましょう。パッケージ内容は上記の通りで、必要最小限といった感じですね。価格は8480円で、今だと Amazon 商品リンク先掲載のクーポン利用で1880円オフに、さらにこの動画の概要欄のクーポンコード併用で、プラス 5% 割引で6176円で入手できるそうです。クーポンは2022年12月時点のもので、変動しますのでご注意ください。LDAC 対応で6000円台とは安くなったよね。ほんと、そうですね。タッチコントロール部のブロンズっぽい色合いがかっこよくて、早速気に入っちゃいました。VGP2023 金賞受賞モデルなので買う気満々です。ステム部は楕円で、付属イヤピもそれに準じていますが、円形イヤピでも特に問題は感じません。本体片側、実測 4.4g と軽め、スティックタイプなので、耳に当たる部分は少なめですが、イヤピのサイズをしっかり合わせれば、特に問題ありません。ドライバーは Air 3 Pro と同様の 12mm バイオセルロース振動板が使われてる。生物繊維ってやつだね。サウンドピーツアプリにも対応。主な特徴は上の通りで、1ヶ月ぐらい試していたんで、使ってみた感想をちょっと話そうか。お願いします。LDAC 対応。バス、電車内での LDAC 接続は、ほぼ安定、改札付近で瞬間。安定の接続に切り替えようとしたとき、その他の接続が Android スマホだと SBC しか選択できなかったのが、ちょっと残念。LDAC と SBC では、音の余裕と残響の違いを感じた。アクティブノイズキャンセリングは MAX43dB、イヤピの遮音性にも左右されるので、セドナイヤーフィット MAX を使用。バス、電車内ともにリスニング中、走行ノイズはほとんど気にならず、音楽をかけていなくても効果はかなり感じて、車内で仮眠を取りやすかった。主に2キロ以下をキャンセルするので、家の時計のカチカチ音などは聞こえる。ファンヒーターの低域部分の作動音はほとんどカットされるので、部屋が静かになった。風切り音低減。外を1時間ぐらい歩いてチェック。強風注意報が出ていて、風の強い日。音楽再生状態でも風切り音が聞こえる。風のあまり強くない日。音楽再生状態だとほとんど風切り音が聞こえない。音楽を再生していない状態で少し聞こえる。効果は確かにあるけど、あまり大きな期待はしない方がいいかも。低遅延。LDAC 接続でゲームモードに切り替え、ドラマ視聴。リップシンクは気になるレベルではなかった。本体稼働時間、高承知ノーマルモードで MAX8 時間、アクティブノイズキャンセリングオンで実測6時間半ぐらい。と、まあこんな感じで、外出時は最近カプセル3プロばかり使ってる。はい、いろいろ分かってきました。あとは音質面ですね。ではサウンドチェックです。今回は CCA-BTX で無線化した T-Hi-Fi C3 と一緒に聞いてみます。たまたまカプセル3プロの検証をした時に C3 も一緒に検証していたので、その違いの感想などは後ほどお話しします。ではどうぞ。音量上がります。Tell me now, you're the one I've been dreaming about for my whole life. Had you on my mind? Oh, hear the sound of your voice in a crowd, calling my name. Yeah, you captivate. Oh, you captivate me. You captivate me, baby, baby. Don'tサウンドチェックは C3 の音が少し太めに感じました。カプセル3プロはちょっと詰まった感じ、ドンシャリ傾向のモデルに多い質感でした。サウンドピーツアプリは結構シンプルで、ご覧の通り、タッチ操作の割り付けは変更できず、ワンクリック機能をオフにするかどうかのみ。でも、特に不便は感じない。EQ はこんな感じ、プリセットが9タイプ。
カスタム EQ は9バンド構成。カスタム EQ の操作はしやすく、変化の幅もプラスマイナスで6段階ある。ただ、帯域設定が今一つで、帯域を自分で変えられればいいのに。それと、設定後、保存ができないようなので、せめて3つぐらいは保存できるようになっていればなぁ、と思った。プリセットタイプは波形測定してみたので、これを参考にしていただければと。個人的に意識しているのは、中域がこのラインからあまり離れてなくて、極端でないセッティングのものが使えそうだと思っていて、この中だと、ポップとか、電子音のプリセットが使えそう。まあ、ここはお好みで、音量変化も結構あるので、その点はご注意を。アクティブノイズキャンセリングの波形比較はこんな感じです。オンとオフであんまり大きな変化はなく、レベル差も 0.6dB ぐらいでした。このあたり進化してますね。では音質についてですね。サウンドチェックで比較した T-Hi-Fi C3 の波形も重ねます。カプセル3 Pro の低域は TWS にありがちな低域を強調したものではなく、なかなかいい。ただ、250Hz 中心とした減衰幅が大きく、低域が薄っぺらくなってしまうのがちょっと残念。でも、アプリのプリセット EQ、電子音をセレクトするとほぼ解決。500Hz から 5kg ぐらいまでのところはもう少し出ていてもいいかなと思うけど、有線モデルでもこういうチューニングは割と見かけるので、そんなに気にならない。LDAC 効果も感じられ、音の切れ際の残響の感じとかが細やか。C3 と比べると波形比較での差分はあり、フォーマンスに物足りなさは感じるけど、パッと聞いた印象は悪くないし、第一印象では特に EQ 補正したい感じでもなかったので、あまりこだわらなければ今までのサウンドピーツのモデルの中ではとてもいい感じに仕上がってると思う。無線化した C3 はカプセル3 Pro の倍くらいの価格になるので、そもそもが得な比較なんですよね。その通り。たまたま視聴する時期が重なったんで比べてみただけなんだけど、カプセル3 Pro が LDAC、C3 が aptX アダプティブでの接続でも C3 の方が質感は上。とはいえ、外で気軽に使うにはアクティブノイズキャンセリングも外音取り込みもあるカプセル3 Pro はかなり良かった。中低域の減衰幅が大きめなチューニングだとしても LDAC の情報量でカバーできてしまってる感はあるし、 EQ 専用アプリなどで細かく調整していけばさらなる変化が十分期待できる。 LDAC 対応で6000円台ですものね。やっぱり TWS の進化は予想通りですね。ほんと普段使いのモデルのレベルが上がってくると嬉しいわ。久々に TWS 買い替えようかな。いいんじゃない？ということで、サウンドピーツカプセル3 Pro のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。